話になっちゃうんですけど、10月18日はですね、我が島の住民のタモツのお誕生日ということで、まあ、お祝いをしたんですけれども、ちょっとそれとは別でね、もう一個タモツにプレゼントしたいものがあるので、今回はそちらをプレゼントしたいと思います。それはタ、やっぱりね、タモツという名前なのでタモツなんですよ。なのでタモツが我が島に来た時からちょっとタを持たせたいなっていうのはうっすら計画していたんですけど、まあ、ただ我が島、このサブ島はですね、勝るもの追わずという感じで、そう、あの基本的にね、あのこの島を出たいっていう子には出てもらっていたので、もしタモツが今年のね誕生日まで我が島にいたらタをね持たせようと思っていたんですけれども、見事いたのではい、タをね持ってもらおうと思います。はい、じゃあまずはこの場所だとちょっとタは持てないので、ちょっと移動しようかな。ここら辺にタモツの家を変更したい。 OK です。てかさ、これさ、移設を一応本人に提案はしてるんですけど、これさ、移動する前に聞いてるじゃないですかどこにさ移動されるかまだ分かってない状態でよく OK してくれるよね島の中で席替えか、いい場所期待してるからね、うひょだって。え、かわいい、島の中での席替えっていう考え方なんだね、かわいいな。うん、いい感じなんじゃないでしょうか。 OK、 よし、はい、では次の日になったのでしまくり始めていきましょう。うわ、いいね、たまつのお家もここになったので、ちょっとここら辺に田んぼをね作っていきたいと思います。はい、相変わらずノープランなんですけどやっていきたいと思います。もう家の前がすぐ田んぼとかでもいいかな。ちょっと田んぼといえばなんか水の中にあるイメージがあるので、ちょっと水でね囲っていきたいと思います。ここは通路にしようかな。で、ここに麦畑を置きたいので、ちょっと土の色にねしていきたいと思います。畑の部分と通路の部分をちょっと分けたいので、組木の道で通路をね作っていきたいと思います。このね土の部分に麦畑をボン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 って置いていきたいので、その麦畑を川で囲むみたいなイメージですね。はい、こんな感じでございます。はい、そしたら麦畑の家具を置いていきます。ほい、なんかめっちゃレイコが見てる。ほい、よいしょ。あ、なんか遊びに来たレイコが麦畑気に入ってくれたのかな。ちょっと麦畑足りなかったので、左側は後でちょっとあの麦畑入手しておきたいと思います。はい、ちょっとタモツの敷地だぞっていうのをはっきりさせたいので組木の道で道を作っていきたいと思います。畑だけじゃなくて、ちょっとタモツのお家周りもちょっとね綺麗にしたいなと思います。いいね、ちょっとそれっぽくなってきた気がするちょっとここを柵で囲って、まあ、ここまでがタモツの敷地だぞっていう感じにします。なんか植えたいよね。リンゴの木が選ばれました。いいね、明るくなるね。カカシ、これはマストですね。ブランコもいいな、作っちゃおう。まあ、これだけだとちょっと狭いので、まあ、小麦とサトウキビもねここに植えたいと思います。はい、こんな感じ。まあ、真ん中に道を作って、右側に小麦、左側にサトウキビみたいな感じにしようかな。よし、こんな感じでできました。はい、あとは野菜の畑も作りたいので、ちょっとね場所がないんですよなのでちょっと川をねあの工事したいと思います。まあ、とりあえずここはねいいとしてそう、どこまで削るかってちょっと難しいよね。もう一列いきます。まあ、このくらいあれば野菜全種類植えられるんじゃないかと思うので OK かな。まあ、ただねちょっと海にね属してるから、そうだよね、ちょっとここが不格好にはなるんですけどいっかな。はい、ではこっち側に野菜たちをね植えていきたいと思います。ちょっとやっと形になってきた気がして安心しております
まあ、たまつも食べることがすごい好きなので、野菜育てるのはね好きなんじゃないかな、楽しいんじゃないかなと思います。まああとね、我が島ちょっと畑をね結構乱雑に作っていたので、まあこうやってたもつが管理してくれることでそう島もね綺麗になるので一石二鳥ですね。ちょっとここも埋めちゃいます。よし、オッケー、柵をサクッと立てて完成しました。たもつの田んぼというか、まあ畑なんですけど、はい、こちらが野菜畑で、こっち側が麦畑になっております。そしてサトウキビと小麦もあります。はい、まあちょっと休憩スペースとかもね作ったりしていい感じになったんじゃないかと思います。たもつ喜んでくれるかな。たもつ、たもつ喜んでますね、これは。え、ちょっとたもつ、そこで釣りしてんのえ、てかそれ釣りできてる、その川の細さで釣りできんのえ、ちょっと予想外すぎてびっくりなんですけど。釣り竿って持ってるだけでなんだか釣りが上手になったような気がするんだよね。僕は形から入るタイプなんだ。なるほどねなるほど、形だけ今釣りしてるってことね。魚が出ないってことは分かった上で釣りを形だけ楽しんでるってことね。ふふ、お魚早く来ないかな、うひょ。あ、ダメだこれ、魚来ると思ってるわですよねちょっとタモツがあまりにもかわいそうだったので、ちょっと巻き餌負けたらなって思ったんですけど、負けないし、え、てかそもそもさ、ここ釣りできなくないえ、待って、浮きが浮かないんだけど、タモツどうやってやった、タモツ先生。あ、タモツ先生が、タモツ先生が、あ、なるほど、あ、そこの場所がいいのか。あ、ダメだな、ここか。いや、できたから何？はい、ということでですね、今回はタモツへの誕生日プレゼントも兼ねて、タモツ、タモツということでタをプレゼントしました。はい、メイン島の方でもね畑は作ってるんですけど、ちょっとそちらとは結構違った感じの畑になったんじゃないかなと思います。はい、まあ、ちょっとねタモツが釣り場というか遊び場にしてるところはちょっと気になるんですけどまあでもね、気に入ってくれてるということなので喜ばしいことなのではないかと思います。はい、ということでこんな感じでゆるっと楽しくあつ森やってます。この動画が少しでもいいな、たもつのたいいねって思ってくださった方はチャンネル登録、高評価、コメントなどぜひぜひお願いいたします。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。スルメでした。バイバーイ。